どうもこんにちは、ビクトです。なんか普通に挨拶するの逆に違和感だね。今回は課金してません。いや課金してませんが普通だと思うけど。ということで今回もねダラサバイバーやっていこうかなって思うんですけど、よかったらねチャンネル登録と高評価お願いします。ということで今回は月読みをね久しぶりに使っていこうかなって思うんですけど、月読みのね星をね上げたことによってこのね星さんのスキル二刀流ってやつが使えるようになったんですよ。なんかこの二刀流がメイン武器が刀のスーパー武器を獲得する際に月下一段も再度進化するということで、なんかライトチェイサーか刀を使って進化するとなんかこのこいつのスキルの月下一段が進化するらしいんですよね。で刀系の武器じゃないといけないっぽいんで、赤刀作っちゃいました課金してませんとか言ってさ、みんな気づいてなかったかもしんないですけど、ちゃっかり刀も赤くなってるっていうね。はい。で今回刀を赤くしてみたんですけど、なんかこれ赤くなるとなんか剣技が敵に当たると 3% の HP 回復ってことで、なんかね攻撃するたびに回復できるっぽいんですよね。で今回さ、いつもなんか80レベルとかでちょっとレベル足りなくてレベル少ないんですけど、まあその分なんか回復で頑張って補っていこうかなっていうのと、あとこれもねなんか前々から一応あったんですけど使ってなくて、破壊者ハンドアーマーも赤くなったんですよね。でこれが赤いオーラって言って、自分の周りの一定範囲内の敵が徐々に衰弱していくってことで、なんかねオーラみたいなの出せるんですよね。ってことで今回はチャプター90の、もみじ林ガイでいいのかな、やっていこうかなと思います。いきましょう。大丈夫かな。あ、なんか出てるねこれ、赤いオーラが。でまず月下一段を取っていくと、多分こう二刀流に関してはこれ月下一段じゃなくてあれか、どっちだ、刀の方を先に進化させないといけないのかな。一応確か月下一段も進化すると思うんですけど、どうなんだろう。でちょっと刀の効果、あ、すごい、ちゃんとあれだね、攻撃当たるたびに回復してるね。え、これさ8個も回復するしさ、俺も回復するじゃん。一生回復してないこいつらえ、これに関してはさ、ちょっとレベル多分足りてないと思うけど、回復しまくれるってことだから頑張ればいけるんじゃないのか、どうなんだろう。で一応なんかサボコイも使おうかなと思ったんですけど、なんかサボコイ使うより多分8個の方が長生きするっていうのと、あとなんか単純に防御力があるんで、あ、ちょっと体力やばいかなって思った時にこれ攻撃しに行けば回復、あ、今のはレベルアップです体力ちょっとやべえなって思ってもこれ直で攻撃しに行けば、え、どうなんだろうこれ。多分刀のレベル上げまくれば刀の攻撃力も上がると思うんで、必然的に回復量も多くなると思うんだよね。食らう量が回復量上回れば無限に回復できると思うんで、ちょっと頑張ってそれ狙っていこうぜ。であと赤いオーラの効果がちゃっかりこれ見えるかな、みんな。え、てかさ、こんなあるんだったらさ前から使えばよかったな俺ってことで。でさ、なんか最初からさ俺レベル足りねえレベル足りねえって言ってると思うけどさ、なんかダダサバイバーのさアプデみたいな、アプデ情報みたいなやつでさ、キャラクターリセットみたいなあるって書いてあったのにさ実装されなかったんだけどね。え、普通にさちゃんと切れそうなんだけど。月読みの名誉のためにさ最強みたいな感じでさやりたいんだけどさ、ちょっと待って、なんかイモムシがでけえ、イモムシのサイズしてねこいつ。あ、オッケー、これで浪人の鎧ゲットできたんで、浪人の鎧が刀と月下一閃どっちも進化できるから、これスキル分1個浮いていいっすね、補助スキル。あ、でちょっと体力減ったけど、これさ雑魚敵の軍隊来た時にさ殴りまくったらめっちゃ回復っていうわけではないのか。1回は1回なのかなこれは、多分なんか回復量見る感じ7000ぐらい回復してるけど、17000しか回復してないから、じゃあお前ずるいな8個ずるくない、ちょっとね介護官なんだけど月読みが、まあ、月読みというか刀な、やばい、待って、これトカゲいるな、これトカゲいるからちょっとやばいかもな、これ早めに進化させたいなこれ。で刀が多分進化したらなんか刃が増えんのかなこれは、確かそんなって気がするんですけど、もう刀使ったのってさ、あれ待って、え、刀使ったのってさパート2か3ぶりぐらいじゃない、じゃあもう半年ぐらい経ってるってことって、これ半年ダラサバイバーやってんの、やばいな半年ダラサバイバーやってるって事実に今びっくりしたわ、そこにびっくりしちゃった俺。まあでも炎来ても一応なんか赤いオーラでまあダメージ食らわせつつ刀でぶん殴って、で反対側は意外と8個の攻撃量が結構高くて上側任せられるんだよね。え、8個強くない？縦長ステージ意外とありか。前回さ紹介した時なんかデカめのステージやったからなんかあんま恩恵感じる感なかったんですけど、縦長みたいな敵が密集するステージだとめっちゃ強いかもしんないこれ。いや狭いステージで輝くな8個は。ちょっとレベルどんどん上げていこうぜ。今経験値いい感じになまってて、あーこれガーディアン取っちゃっていいかな。で宝箱はちょっとスキル進化のために取っておきたいんで、ボス直前にこれ経験値上げて、これで上がるんじゃないのかな。刀来ないかな、刀、うわーちょ、一旦 A ドローン取っちゃって、これは月下一段、月下一段もう上がりそうだなっていうか、っていうか上がりそうだなんで刀上げて、あ、待って待って待って、なんかバグった今、危ねえ危ねえ、死にかけたで
で、あ、待って、回復量増えてるから多分これ刀のレベル上げればどんどん回復するわ。で、最初のボスがコープスハウンドということで、こいつも犬か。お前こっちの犬のが強いからな絶対。え、シンプルにさ、赤刀初めて使ったけどさ、刀強くないか。 HP 回復系のスキルってさ無難に強いよなこれ。で、これ一旦避けて、オッケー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 。これあれだな、ぐるぐる回ってるだけでいけそうだな。で、これなんかね、破壊者ハンドアーマーが赤いオーラはボスに効かないんですけど、なんか破壊者ハンドアーマーのそもそもの能力で、なんかボスみたいな、ボスとかエリートに対して 50% ダメージアップみたいなあるから、ボスにも強いんですよねこれ、破壊者ハンドアーマーってことで、まあぬるっと倒しちゃうと。え、強いね刀。あー、でちょっと待って、敵がめっちゃ来たなこれ。これさばけるか、頑張って、ちょ頑張って頑張って、これ銃めっちゃ撃ってくる。シュルーダーは全く効かないからいいんだけど、これ銃撃ってくるのがめっちゃだるいなこれ。いや待って、銃弾より回復量が上回ればなんとかなる。オッケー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 。なんかわかんないけど体力減ってないわいや減ってるけどまだいける、全然まだいける。おい刀吸え、容器で吸うんだこいつらの体力を。いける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 。いやまだいけるまだいける。ちょっと一旦肉食うか、さすがに無理でした。刀が全然来ないんだよな、刀早く来ねえか。いやちょっと待って、やばいかも。オッケー。あ、でこれ月下一山が5個になったから、え待って、これでね、これ月下一山がなんか進化するんですけど、名前がね一緒なんだよねこれ。もう漢字がもう覚えてない、これ何これ。愛月のコンあ、ちょっと待って、これで刀が進化しないとこれも進化しないっていうことなんかな多分。ちょっと厄介だなこれ。てか俺ガーディアン取ったけどさ、ガーディアンと月下アーダコーラさ役割かぶってない、あれこれガーディアン取んなくてよかったかもな、みんなねえ。まあ一応ダブルで投げ払うことできるんで、まあ全然いいんじゃないかなってことで、このまま進んでいく。いやこれちゃんと見るんだったらガーディアンなくてもよかったかもなこれ。まあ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 、何かあるかわかんないから、多分トカゲとか出てくるんで、トカゲ対策ではまあいいのかな。ちょっと一旦磁石取っちゃって、そろそろ上げようぜ磁石取りの。うーわ、どうしようこれ。え、どうしようこれ、こういう時ね、一番ゴミとりあえずちょっとコテ取ったんで、これで一応ディフェンサーも作っちゃって、え、サッカーボールかさ、雷発生機来ねえかな、どっちか欲しいんだよな。で、これで、あ、いい感じ、いい感じ、いい感じ。え、月下一段とディフェンサー強くないっていうか、あ、やばい。これトカゲゾーンが多分やばいんだけど、なんか意外とやばくないな、これ。で、ちょっとエリートが来たんすけど、エリートこれどうにかできるか、ちょっとやばいか、これさすがに。さすがにエリート、オッケーオッケー。あ、なんか全然いけるな。意外となんかいけるな、なんか、ゴリ押しというか。大体ゴリ押しでなんとかなる。うわ、剣出ないんかい、そこで。二刀流を早く見せたいのに二刀流できない。早く刀あげたい。早く刀あげたいよ。あ、でもなんか、トカゲ来たけど、なんか全然、しょりっちゃってるね、普通に。で、体力も、あ、体力もなんか9800だから、さっきより回復量も増えてるから、なんかもう、敵大量に来てきても、いや、どうなんだろう。さすがに囲まれちゃったらゴリ押しされて死んじゃうかな。うわー、ちょ、この後が怖いね。で、次のボスがなんだかわかんないので、ちょっと怖いんですけど。うわ、一旦ちょ、ドリル上げて、ドリル上げて、次は高級声。あ、こいつあれか。トンファーやろうか。ヒバリキョウやね。ヒバリキョウはちょっと怖いかもな、これ。ちょっと電気飛ばしてくる。電気は、あ、待って、電気なんかさ、え、今見た？こいつなんかさ、電気飛ばしてくるけどさ、もしかしてだけどさ、え、犬がさ、肉壁になってくれてる？もしかして。最強じゃない？え、ハチ公のさ、中性具合、えぐってないか？で、ちょっと一発トンファー食らったぐらいだったら、剣攻撃、お、来た、刀。次進化します、刀が。で、ちょっと食らったぐらいだったら、刀で回復間に合うんで、オッケーオッケーオッケー。ぐるぐる、これもぐるぐる回ってれば全然なんとかなる。え、待って。ハチ公の肉壁具合やばいです。え、狭いステージのハチ公の頼りになる具合えぐいんだけど、こいつできる男だな。そろそろなんかさ、あいつ来るんじゃない、社長みたいなのが。社長みたいなの来るから、ちょっとそれ怖いんだけど、危ないね、危ないか。避けて避けて、オッケーオッケーオッケー。いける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 。そろそろ半分越してきたぐらいが怖いんだけど、怖いけど、ちょっともうちょっと回復足りねえな。で、ハチ公のとこいれば絶対当たんない。今これ攻撃チャンスじゃない。え、待って、電気の時さ、電気タイムのとき、うわ、来たな、こいつ。闇営業。闇営業来たな。電気のときさ、ハチ公のさ、裏いとけばさ、絶対当たんないからさ、最強じゃない？攻撃チャンスすぎないか？で、ちょっとトンファーがえぐい。まぁ、ちょっと肉2個あったからっていうのもあるけどさ、なんかなんだかんだいけてんのが強いんだけど、通常状態でも赤刀が普通に強いっていうか、びっくり具合。待って、まずい。そろそろまずいかもしんない。ちょっとやってくんないから、そろそろ。頼む！頼む、そろそろやってくれ！いやー、ちょっときついかも、これ。
ギリギリきついか、ギリきついか、ギリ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 、オッケーオッケー、ナイスナイスナイス。でこれで刀が進化します。オッケー。でこれが妖刀鮮血の渇きということで、回復量がなんか来た。これが二刀流の効果で、月の永遠と月の霜花、そうとは、そうか、なんだろうこれ。でこれ効果が永遠の血、終焉の刃で、こっちが雫が淀み、月が鋭くということで、何のこっちゃわかんないんですよね。もうちょっとさ、銃弾スピードプラス40みたいな書いてほしいんだけど、何のこっちゃわかんないんですよね。でこれ効果がまあ永遠の血って書いてあると思うんですけど、こっちが流血効果があって、まあちょっとノックバックがあんのかな、まあ、バットと同じで、これがなんか攻撃が当たった相手が移動速度が下がるっぽいんですよね。まあ、だから今回赤いオーラもあるし、多分こっちの方が相性いいと思うんだけど、ちょっといきなり開幕やばいか、これは開幕ピンチなのか。これはいきなり炎飛んできてるけど、いやでも待って、なんとかなってる。で月の爽快に変えると、なんか刃の色がちょっとなんか若干青っぽくなるんですよね。じゃあこれ多分なんか永遠の方にすると赤くなるのかな。で移動速度下がったら赤いオーラでちょっとダメージもその間食らわせられるんで、まあ多分こっちの方が今回は相性がいいのかな。ディフェンサーも取ってるし、ディフェンサーがなかったらもしかしたらちょっとトアの方が良かったのかもしんないね。一応なんかこのステージクリアすることできたら、まあどっちも試そうかなとは思ってます。ってことで、あ、なんか普通に肉いらずにいけたな、これ。あ、なんか全然いけるわ。あとなんか火力も上がってるっぽいんで、なんか普通に回復量も増えてるね。え、てかさ、妖刀の範囲でかくね？これ奥まで行くんだ、これ。結構。え、そんな奥まで行くんだね。あ、でちょっと虫が来たから、虫はさすがにまずいかな、これ。虫がまずいので、一旦ちょっと前の方に進みつつ、あ、でもあれ、あ、いや、余裕すぎ。なんかレベル足りなくても、なんか、やりようによっては全然いけるな。だって犬がとんでもないことになってる。いや、いけるな、これ今回。しかもまだノーデスっしょ。3回復活あるから、これはありますね、これ。で、これで破壊者ゲットして、オッケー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 。いやー、ちょっと待って、敵の量やばいな。これトカゲさえ処理することできたら、まだなんとかなるけど、まだトカゲ生まれてくるのか。トカゲ多くないか、数。なんか炎がえぐすぎて何も見えないし、クマもめっちゃ来てるし、ちょっとトカゲの量が多い。トカゲ多いって、ちょっと。いやでも一応まだ死んではいない。で肉取っちゃう、ドリルショット取っちゃう。オッケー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 。うわ待って、エリート来てる、いつの間にかエリート。オッケーオッケーオッケー。でこれがホイッスルショットに進化します。あれ刀ってこんな強いのか、なんかビッグ。お、これは雷発生器いくか。うわ、雷発生器間に合うかな、これ。サンダーボルトにできればボス戦めっちゃ楽なんだけど、この調子だったら肉いらないから、もう剣で妖刀で投げ払って磁石探しに行くわ。あと普通にさ、高性能爆薬でさ、なんかディフェンサーとかのサイズでかくしなくても囲まれないのがでかいわ。いつもだったらあれがないと絶対詰められてたんですけど、なんか火力あれか、妖刀自体がそもそも、刀自体の性能がそもそも高いんかな多分。最後マグネ、あ、待ってこれさ、ちょっと待って、いや肉めっちゃあるから一旦マグネ取っちゃおう。これもうこれで大丈夫で、マグネット、はいはい、でこれで、はい、サンダーボルト来るか、来た、ブラボー、強雷バッテリー完璧です。これで攻撃速度上げつつの、いいね、完璧な状態で迎えられたので、肉も2つある。最後のモス何だろう、最後何、毒剣もみじ。あ、またなんかこいつか。う、待ってこれ、ど、待って、これ内側に来るタイプじゃない、いや違うな、内側に来るタイプではないか。いや隕石もフラッチくんの、全然毒剣もみ時間ないけど大丈夫それ。いやまあ隕石危ないね、隕石危ないで、なんか潜ってなかった今、その潜り攻撃待って、どっから来る、これ、こいつ攻撃パターンが全然読めない、みんな攻撃パターンが全然読めない。潜り攻撃となんか内側にキーやってくる攻撃みたいなのしてこないから、まあ、それがないだけまだありがたいんだけど、葉っぱカッター結構まずいかもな。それ葉っぱカッターの時はワンチャンハチ公ガードいけるか、これハチ公ガードワンチャン強いんじゃね。でちょっと真相なんだけど、なんなら1回死んでもあり、これは1列ぐらいだったら全然まだあり。まあまだ死なない、まだ死なない、全然まだ死なくないよ。で回復も間に合うんだったら全然回復させる。オッケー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 。え、いや妖刀の回復間に合うな、これ。え、全然間に合う、全然間に合う、いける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 。でちょっと避けて、いいよいいよいいよ。でなんだかんだ体力はもう真ん中、はい、真ん中真ん中真ん中、オッケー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 。根っこみたいのが真ん中に収縮してくるタイプの攻撃だったら絶対死んでたけど、まだちょっとありがたかったね。全然イージーです、これは全然イージーです。あれ待って、え、ノーデス、ま、最強なんだかね。お、ハチ公最強なんだけど、あ、月の霜花、
えぐ、こいつが一番頑張ってたんだ。なんだかんだ、え、すげえ。え、待って、月読み最強じゃないこれ。本当だからだ。よし、ということでちょっとこっちの月の永遠ってやつも使ってみようかなと思います。あ、やっぱ刃の色が変わってるね。で、これ当てるとどうなんだろう、なんか流血効果があるみたいなこと書いてあったんですけど、流血わかるかなこれ。なんかさ、普通の刀とかが強いからさ、流血してんのかすらもわかんねえんだよな。あ、一応なんかノックバックっぽいのついてるね。うん、ついてるわこれ。まあだから、え、どっちの方がいいんだろうねこれ。まあ、ディフェンサーとフォースフィールドの関係に近いものはあるよね、若干。まあだから今回ガーディアン取ってたから、月の島原もしかしたら相性良かったのかもしんないけど、でもダメージ的には月の島原の方が多かったんだよな。え、どうなんだろう、どっちの方がいいのかな。まあどっちも強えわ。